恋に携わるようになってから15年、自分が踊っていた時が24くらいだったから、それから考えるともうすごいもう年月が経っているんですけれども、ここ最近はですね、4チーム、3チームから4チーム掛け持ちで歌ってるんですね。なので友達に嘘をついたエリカを助けたのは超ド S の黒王子二階堂ふみ、山崎賢人。嘘から始まる本気の恋、狼少女と黒王子、大ヒット上映中。 STB ラジオリクエストプラザ、奈良まなみです。片山雅子です。毎週月曜から金曜午前8時30分から10時まで、ジャンルは問いません。皆さんからのリクエストお待ちしています。メールはリクプラ@stv.jp。 番組も終わりの時間となってしまいました。ここで皆さんにお知らせが